こんにちは、ボーノです。今回はオシロスコープの使い方というテーマで話をしたいと思います。買おうかどうか迷っている、または買ったけどどう使っていいかわからないという人はこの動画を参考にしてみてください。まずオシロスコープの基本について説明しておきます。オシロスコープはある箇所の時間的な電圧の変化を見るための測定器です。測定したいポイントをつかむためのプローブと取り込んだ電圧を処理してモニターで表示するための本体で構成されています。電圧を見たいときはよくこちらのテスターも使われますが、テスターとの最大の違いは時間的な変化を捉えられるかどうかという点にあります。テスターは実は時間的に電圧を平均化した値が表示されているので、高速な電圧変化を捉えることができません。一方でオシロスコープは速いものでは数ナノセックオーダーの高速な信号も捉えることができます。そのためオシロスコープは例えばセンサーの出力値の時間的な変化を確認したり、モーターを回すための信号が正常な順番で出ているかを調べたり、信号の立ち上がり時間が規定の範囲内かを調べたりなど、時間が関係するあらゆるシーンで使われます。原理的なことを説明すると、オシロスコープとプローブの中には一般的にこのような回路が入っており、測定対象の電圧を10分の1に小さくした後でアナログデジタル変換によって CPU に取り込み波形を表示しています。なおここで電圧を10分の1にしているのは測定対象への影響をできるだけ小さくするための工夫です。測定計の方に大きな抵抗を入れることでプローブをつなげたとしても測定対象に流れる電流はほとんど変わらないため、正確な電圧値を測定することができます。それでは次にオシロスコープを使う前の基礎知識を説明しておきます。ここではオボンというメーカーからオシロスコープを提供いただいたので、これを使いたいと思います。他のオシロスコープでも基本的な機能や使い方はほとんど変わりません。まずオシロの画面の見方としては、横軸が時間、縦軸が電圧の大きさを表しています。横軸は一番右側が最新の情報で、右から左に向かって時間が流れていきます。黄色い線がチャンネル1、青い線はチャンネル2の電圧で、ここにあるラインがそれぞれの 0V の基準になるところです。ここに書いてある数値は1マスあたりの時間と1マスあたりの電圧値を表しています。オシロの操作部分は大きく分けるとこのように分かれています。メインで使うのはこの2つで、こちらで時間軸の長さや位置調整、こちらで電圧軸の大きさや位置調整をします。もう一つ重要なのはこのトリガーの位置を調整するところです。トリガーというのは電圧が何ボルト以上もしくは何ボルト以下になった時に波形を表示させるかという基準点のことです。オシロスコープは連続した時間のある一部を切り取って表示させているのですが、その切り取り幅が短い場合、全ての時間を表示させようとすると次から次へと高速に表示が切り替わってしまうことになり、人の目ではとても追い切れません。そこで一般的にはこのトリガーを設定して電圧がある基準を満たした場合にのみ画面に取り込み、それ以外は無視するようにしています。トリガーは少し概念が理解しづらいですが、オシロを使いこなす上で超重要なところなので必ず押さえておきましょう。次にプローブの説明です。各プローブの先はこのようにワニ口クリップがついていて、ワニ口クリップの方はグラウンドに、プローブの方は回路の測定したいポイントを先端でつまんで使います。測定前に必ずやっておいてほしいのは、電圧をできるだけ正確に捉えるためのプローブ調整です。先ほど説明したように、オシロスコープは実際の電圧を10分の1にした上で読んでいます。この時10分の1にするのは直流電圧とか周波数が遅い信号であれば簡単にできるんですが、周波数が高くなるとプローブにどうしてもついて回る規制のコンデンサ成分によって電圧のバランスが崩れて正確な値が測れなくなってしまいます。そこでここの可変コンデンサの値を調整することで高い周波数でもだいたい10分の1になるようになっています。プローブ調整をするときは、まずオシロの前についているこの出っ張りの下側にグラウンド線、上側にプローブをつなぎます。そして一旦この状態でこのオートセットボタンを押します。そうするとうまい具合に電圧軸、時間軸を自動調整してくれます。この出っ張りからは振幅が 5V で周波数が 1kHz のパルス信号が出ているので、本来なら綺麗なカクカクした波形が表示されるはずです。ただプローブを調整しないとこのように電圧が切り替わるところでオーバーシュートが発生したり、逆になだらかになってしまっている場合があります。これはさっきの回路で言うと可変コンデンサと非正コンデンサのバランスが崩れてきれいに10分の1の比率になっていないということを指しています。この波形がきれいに90度の形になるようにプローブの根元の部分を付属の工具で回して可変コンデンサの値を調整します。
なお、規制コンデンサの大きさは環境によって変わる可能性があるため、この作業は使う前に必ず行うことをお勧めします。それではプロブ調整ができたところで、実際にオシロスコープを使って波形を観測したいと思います。ここでは RC フィルタという高周波成分をカットする回路を使って、Arduino から出力された PWM 信号が RC フィルタを通した後にどうなるか見てみます。チャンネル1とチャンネル2のグラウンド線は回路のグラウンドに、チャンネル1は Arduino の PWM 出力側、チャンネル2は RC フィルター出力側につなぎます。なお、必ずチャンネル1とチャンネル2のグラウンドは同じ場所につなぐようにしてください。チャンネル1とチャンネル2を重ね合わせたいので、0V の基準点が同じ位置になるように電圧の方のポジションで調整します。次にどちらのチャンネルも電圧のスケールが1マスあたり 1V になるように回します。次に時間軸のスケールを1マスあたり200マイクロセックになるように回します。波形を見てみると、チャンネル1がきれいにカクカクした波形なのに対して、チャンネル2は少しなだらかなカーブを描いていることがわかります。これがまさに RC フィルタの効果で、フィルターによって高い周波数成分、つまり電圧の変化の大きい部分がカットされた結果になります。少し細かく現象を確認したいので、カーソル機能を使ってみようと思います。ただ現在の状態のままではトリガーが引っかかるたびに毎回波形が更新されてしまっているので、微妙に波形が毎回変化してしまいます。そのため細かく波形を確認したいときは、まずはこのランストップボタンを押して取り込みを停止させます。次にカーソルボタンを押すとこのような設定画面が出てきます。タイプは時間軸と電圧軸、ラインはカーソルの線、ソースはチャンネル1と2をそれぞれ切り替えることができます。例えばチャンネル2が立ち上がるまでどれくらい時間がかかっているかを調べたいときは、チャンネル2と時間軸を選んで、ライン A とライン B を見たいポイントに持っていくと、このように正確な時間を確認することができます。この他にも立ち上がり時間や周波数を自動測定してくれるメジャーという便利な機能もあったりするので、興味のある人はそっちも触ってみてください。使い方については今後他の動画でも紹介していきたいと思います。ということで、今回はオシロスコープの基本的な使い方を説明してきました。オシロスコープはただ電圧をモニターするだけの測定器ではあるんですけど、機能が盛りだくさんで実はとても奥が深いです。解析方法とか使う時の注意点など、より技術的な内容についてはまた他の動画で説明したいと思います。それでは今回は以上となります。なお、このチャンネルでは電子工作初心者が最低限身につけるべき知識やツールの解説など、電子工作をゼロから体系的に学べる動画を投稿しています。これから電子工作を始める方は、ぜひチャンネル登録の方を忘れずよろしくお願いします。この動画についてのコメントやグッドボタンもお待ちしております。それでは良い電子工作ライフをお過ごしください。